プリキュア、あ、そっか、踊ってましたよね、センターさん。踊ってる人いるわ、それ。いや、踊れよ、センター。あ、でもあれが仲間になるフラグだったってこと？早めから。あ、伏線が、すごい伏線が。どんだけ前にやってんだ。知り合ってすらいないのに。すべてはこの日のために。よし、行こう。ということで、今日はポーラスでやっていきます。インポスター結構有利、五分五分ぐらいになるかな、勝率は。まあ屋外が多くて、心電図っていうのがありますね。黒、水色、黒、水色、タスクがね、結構違うのと、そうね、さっきもちょっと言った心電図っていうのがありますね。はい、ありがとうございます。はい。ナイスでーす。いや、いいんじゃないですか？特に話すこともなく。そうですね。もうね、何も起きてなくて。そうですね。黒川さんとアベリーさん、今後の自己紹介のいい案をみんなで話し合いますか？まあ、そうですね。あ、僕あれなんですよね。これからどんどん人を増やしていきたいなと思いまして。はい。なんで募集中ですね。3人目を。あ、そういうこと？はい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 。あ、そっちの人を増やそうとしてるの、ね。そうです。俺も義乳特選隊がやりたいですよね。あ、いいね、義乳特選隊。あと3人か。じゃ、義乳特選隊。どうやってやんだよ。ポーズ取るからポーズが。そうそうそう。半分取りに行くの。配信リアコン重さの重さ8分の1ぐらいでしょ、ギリ。ああ。あとなんすかね、じゃあ。何あります？僕はとりあえずあれですよね、プリキュアのシリーズは全部やりたいんですよね。そう。まあ、主に2から5人やな。そうそうですね。ああ、プリキュア555は。はいはい。ワンチャンで踊ってる人いるもん。プリキュア、あ、そっか、踊ってましたよね、センターさん。踊ってる人いるわ、それ。いや、踊れよ、センター。あ、でもあれが仲間になるフラグだったってこと？あ、伏線が、すごい伏線が。どんだけ前にやってんだ。知り合ってすらいないのに。すべてはこの日のために。ああ、センターさん。何の話だよ。あれ、ここさ、ボタン、はい、初手ボタン押しってマジでめちゃくちゃ 大事ですよね。これで多分、1、2キル多分、防げるから全体の。そうですね、結構広いです、マップ。最初の10秒でキルめっちゃ起きるから誰にも合わんから ありがたいですね。カメラ見てる人いてた。いやいや、これセンター滝尾さんのスリー寄りだから、滝尾さんへのスリー寄りだから、滝尾さん、じゃあ滝尾さん入れるわ。はい。え、ちなみに滝尾さんって白ですか？え、なんだ、バカだろお前ら。おい誰だ入れたやつ。怪しかったもんな。今なら許す、今なら許す。こんな感じで、ドア閉めはね、手動で開けないと一生開きません。まさかね、自分で自分で閉めたドアをまさか自動で開くと思い込んで手動で開けるのを忘れるインポスターなんているわけないよな。緑、でね、心電図っていうのがあります。後で見に行くか。概要欄にね、一応全部書いてます。多分概要欄見れば分かんないことないと思いますが。緑。緑、紫。青。これですね、リアルタイムで死んでるかどうか分かる。死んでない。ナイスでーす。あれ？誰も死んでない。死んでない。うん。扉閉まってとかした。まあ、あれですね。
特に話すこと何かありますか、誰か。じゃあ、あれは次は好きなランチパックの味の話。いや、でも結構ね、このターン話すことあると思うんですよね。あら、じゃあ、一個話すことがあると思って、今って、はい、キル起きなかったってことは、多分3人以上いる偶集団の中にインポスターがいると思うんですよ。うん。おお。そう、2人、だから2人の人の方とか洗って、2人とかだった、2人きりだったけど殺されなかったっていう人結構白いんじゃないですか。それで言えば武雄さんが右上ら辺ですれ違ったけど殺されなかったんで結構個人的には白いかなって思ってます。僕は思いませんけどね。武雄さん。なぜ？黒木さんがなんでこれ言ってるかっていうと、うん、左がいっぱいいたからでしょうね。うん、だから多分左にいっぱいいて左にいっぱいいた中にインポスターいるんじゃないかなって黒川が思ってます。ああ、人いすぎてできなかったパターンってやつね。だと思います。うん、黒、まあ、黒、ピンク、オレンジ、うん、で後から紫、そうね、青って感じかな。あと緑もいたね。黄色もいましたよ。そんなになんか拾う要素なのかなって。まあほとんどだから逆に言えばその中にいなかった人は結構白いんじゃないかなって個人的な意見では思います。竹雄さんはまあ、うん、やる機会があったかもしくはそこの二郎かって感じですね。うんうん、別陣営ではなさそうかなって思う。あーでもそれで言ったらあれですよ、僕さっき2票入れられましたよ。入れましたー。まあでもあれ人狼2票入れたんじゃないですか、もしかして。うるせえやつは追放が基本だから、はい、どういうことですか、どういうことですかそれ。うるせえやつはやっぱ追放っていうのは人狼の基本だから、はい、頭がそれ誰のこと言ってます、もしかして僕ですか、もしかして誰かは分かんないけどね。今日も入ってる。いよいよ下手したらアベリーさん釣られる可能性で、白いなアベリー。それはね、あと停電最速直しさん僕です。全体教授、停電最速直しからのボタンね。あ、もうそれじゃ危ねえ。危ねえ。お前らマジで。ほら、先輩後輩関係ねえからな。危ねえ。マジでいるなくて。やんのかマジで、おい。あ、見としまーす。いや、行った方がいいな。何してんの？何してんの？ちょっと怖いから。怖っ、これ殺されそう。アルトトータス、黄紫黒、紫黒。安全な場所がね、ちょっとまだね、理解度が低いんで、ポーラス。ヘルトばっかやってるんで、基本マップばっか。怖いんですよ。ガレンダ。は抜けよう。屋外がね多いので、アドミンも一応あるんですけど屋外は映らないのでここやめよう。行くか。オレンジ、オレンジ、ピンク、茶色、オレンジ、茶色、緑か。はい、ちょっと早かったっすかね。いや、まあまあいいぐらいじゃないですか。ボタンすごいな。終わっちゃうよ。そうですね、僕もあとタスクもう2、3個ぐらいで終わりますね。そんな早い？いや、ビビってんね。もうちょい残ってるかな。一回自分の役職確認してもらえると助かります。あ、そうですね。一応あれですよ皆さん、文字赤かったら殺さなきゃいけないですか。多分大丈夫だよ。一人はなんか鳴らしてるはずだから、一人は気づいてるよ。ああ、うん、確かに。丁寧させたりしてます。もう一人でも気づいてないパターンが本当にあるかもしれない。マジ？そういえば情報あります。トータスさんが最初リアクター鳴ってる最中にコミュニケーションの、うん、屋外の、うん、左側の屋外の左側の壁に向かってずっと走ってました。え、そんなことしてた。もう一個情報があるとすれば、リアクター鳴ってるのにエレクトリカルのドアをこじ開けようとしてました。そう、それもあります。行動は怪しすぎます。めちゃめちゃトータスさんと二人きりになってるけどな。それ言ったら僕、サントさんと O2 でリアクター鳴ってる最中一緒に作業したけど殺されませんでした。ガチ2人見でしたね。ですよね、めっちゃ怖かったです、あれ。あ、 O2 2人のところ見ましたね、アドミンで。ここからサントさんが O2 から出てきてアドミンの方まで行ってるのを確認してます。な
なんだこの白さは。あとリアクター後で高田さんと実験室で牽制し合ってどっちも方向に走っていきました。怖って。達人の前に。スクールで達人の前で逃げ、二人ともが両サイド。わかんねえなマジで。まあでも本当にキル起きてないから推理のしようがないよな。まあでも隣にタスク進んでるから。なんか、うん、まあそういけそうな気がするけど、こっから一気に3連キルとかするんですかね。うん、まあ、ボタン3回押されてますね。予告キル、今の予告キルですか。ブリちゃん、いや次行くぞ。それだったら僕会議ボタン押さないっすよ。アベレージさん多分次もう一個増えてるからね。怖っ。それマジで釣られるじゃん、表が変わるやん。もう多分ボタンはもうここでストップかな。そうボタン押しは。お、今度俺に入ってるね。あ、自投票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 か。自動引くなんだよな。本当に自動票っぽいかこれ。ベレージャルト。黄色、オレンジ。いや怖い気がするな。オレンジ。同時にではなさそう。キルが OK。いや、まだ溜まってないのか。色オレンジ。はい、はい、もうかなり直近です。右上のメッドベイの右下の、あの乗船室にアベリーさんが死んでました。で、犯人がもう本当にめちゃくちゃ近くにいるはずで、僕はドアが開くのを待ってたら、あの左側下のドア待ってて、左のドアが開いて誰かが多分出て僕が入って発見って感じです。え、メッドベイって右上でしたっけ。右上の除染室。右上。スペシメンルームの真上の除染室。高田さんがいた。俺ね、メッドベイ側にいたんだけど、メッドベイのさ、左下側に誰かが抜けたんだよ。でも、正直わからん。色が本当にかすれるぐらい。いや、多分ベント側に抜けてると思うんだけど。ちなみにサントスは右上のそのエリアにトータスさんが入っていくところは結構前に見たんですけども、うん、トータスさん一応そっちのルート行かれたって感じ、うん、今ラボラトリーにいるかな、うん、ちなみにアルトさんが、アドミンと除染室スペシメンルームっていうふうに3人で向かいました。え、全員、はい、アルトさんと誰だっけ、もう一人、黒川クロムじゃないですか。黒川クロムは違うと思う。違うんですね。違うんだ。俺がメッドウェイ側にいるときに左下側に抜けている人物がいて、多分アルトさんと黒川クロムってラボ側にいたと思うから、俺が最終確認したときに、うん、出会った、うん、あ、出会ったんだ。トータスで出会ってるから。トータスさんもアルトさん見てる、うん、なんか見た気がする。クロムさんとアルトさんは見た。じゃあ遠徳から来た人が除染室入って、でもね、ポイントは下から入ってで左側が空いてるはずなんですよ。その順番的に、ドアの順番的に最後に左が空いてるから、うん、竹尾畑さこボイラーです。他話すか。他話そう。両様は無理だと思います。でも左下に抜けてる人物がいるか、高田さんかって感じか。あリアクター対策するには、エデン直しの鬼。おい、めっちゃ来ます。はい、です。これ一応センターさんのセリフも可能性としてはある。
その前に最後かな、それを追うのは順番的に隠し色の人から挙げていったらいいんじゃないですか。ボイラーの人じゃないまず。竹尾畑佐子ボイラーです。あ、義賊もそのボイラーにいました。義賊さんも後から来るの見ました、僕は。なんか3人無理ですね。サントスさんは、サントスはストレージの出し入れの給油してて、先にトータスさんが入っていくのを目撃して、うん、トータスさんがそれから私が入っていくのを見てないっていう話をしてくれれば、うん、行ってないことの証明にはなるかなと。そうね、入ってきてないですね。ラボのあたりでタスクをいくつかやって、最後ラボ行ってタスクやってる途中やったんで、サントスさんはそこには来てないですね。上から左へ出ていくのがクロムさんとアルトさんやったと思うんですけど、トータスさん目線弁当でサントスさんが行ったって可能性ないですか。あ、それは分からんな。弁当いけんのか。弁当は可能性全然ある。弁当いけるんで、はい、私、各所から外してもらって大丈夫です。トータスさん、どの辺ですれ違ったっけ。多分入ってすぐぐらい。いや、違う、先にね、クロムさんが出た気するから。俺、トータスさんって言ってんだよ。まあ、俺、奥に行っちゃったかもしれない。気のせい。俺が違う方に。トータスさんとは確かにラボですれ違ってるのは記憶してる。あ、じゃあ俺、記憶違いかな。は見たんだけどでも俺、あ、どっかでは2人連続でポンポンってあったよな。どこ、多分ラボの出口あたりぐらいか。うん、実験室手前か、その辺か。だとしたら高田さんが先に右に行ってて、その後トータスさんが入ってってる、うん、流れですね、流れ的に。じゃあまあ、一応過程が直前のキルなんだけど、もしかしたら違うかもしれない。トータスさん自身の一番最後のボタンになる前の位置ってどこなんですか。ラボラトリーのタスクですかね。ラボラトリーの真ん中ちょい右ぐらいの、うん、高田さんかサントスさんじゃない、素直に考えるなら。これトータスさん自身は見てないから。え、でも他の人が見てるでしょ。サントスさんの時は弁当ってことですかね。サントスさんと高田さんペアでいいと思いますけど、いかがですか。あ、私はいいですよ。いいと思います。いいです。はい、まあ、タスクで勝てるな、これは。力いこう。込め。走り出せ。水色次のターンでいいかな、ゴミは。はい、おお、びっくりした。はい、エレクトリカルの左の、エレクトリカルじゃないな、エレクトリカルの上の通路の左の方で畑迫さんが死んでいて、まあ直前に先端さんを見てるから、からっていう。先端さんが停電を直しに来たのが畑迫さんと義賊さんとトータスさんで、はい、トータスさんが後入り、うん、で義賊さんは配電盤の前にいたにもかかわらず、うん、全然治らなかった。畑迫さんは、離れていた。僕と畑迫さんは離れていたのに治らなかった。トータさんが来てようやくトータさん自身が多分治したかな。僕画面は普通に僕画面直したんですけど、なんかバグなのかわかんないです。なんか治ってなくて、うん、あれ治ってねえなって。いや、一回なんか治ったような感じになってるのも OK と。ああ、そう。考慮します。それは一緒。まあでもまあ、乗ってセンターさん怪しいなって思ったんですけど、まあエレクトリカルの左、エレクトリカルの入り口より左側に死体が落ちてたんで、左で殺して右来るのはちょっと不自然かなと思ったんで、やっぱりセンターさんはそんな黒くなくなっちゃった。考えて、冷静に考えたら。高田サントスはずっとラボあたりでイチャイチャしてました。はい。見かけました。見かけた人も一応無理か。まあ、誰だっけ、アルトが通ってって、あとラボに入ってったのがトータスさんだと思う。うん。ああ、トータスさん覚えてるわ。うん、ラボ入ってきました。先
竹尾さんは、ちなみに俺の後ろ竹尾さん来てたよ。あの、あ、女性室あたり、女性室見えてた、中から見えてた、女性室のピシャーってなってるところから、はい、後ろ竹尾さんがいたのだけ見えた。最後トイレで呼ばれました。一応2回の殺人の容疑どっちもグレー位置に入るのはセンターさんだけ、たまたまかもしれない。めっちゃその言い方怪しい。めちゃくちゃ僕に寄せるじゃん、ずっと。あ、でもタスク終わりでいいんじゃないですか。まあ、まあ、と思います。それはそう。どんぐらいだった、見えた。もうでも結構、うん、もう終わったんで、黒か黒部。もう終わる。あ、高田さん、右上もう一個あるから、引き続き右上行きたいっす。わからんけど、貴族さん、サントスさんが本線かな。もうやっちゃおう。太田さんもなんか動きが一応不審だったよね。アルトさんも一応気になる、個人で気になるのは太田さんとアルトさん。ここへ、ここへ、ここ。ブリじゃね。さん違うのか。トイレの穴の上で死んでました。で、高田さんが一人で歩いてるのを見て、僕の方に一瞬近づいてちょっと変な動きしながら、ラボの左側の実験場とかストレージの方向に一人で抜けていってました。うん。かな。クロカークロムはエレクトリカルの番人をしてました、今日は。サンタさんとサンタさん一応ペアね、一応言っとくと。はい、そうね。俺が会った時も高田さんは一人でした。ラボのあたりだったかな。メドハルトさんも見たと思う。メドベなんかね、メドベイおったら、うん、トータスさんがチラって確認してきてその後先端がチラって確認しに来た。まあ、うん、左下に誰かいてたっていうのが嘘で自分が動いててって感じかな。まあ、ペア組んどいてよかったですね。反論しないんですけど、高田さんが。いや、ちょっと、すいません。ちょっとね、タスクバーが進行してたんで、サンドス雑キル左で行って、一人キルトレはまあとりあえずかなと思ったんですけど、ちょっと黙り合わなかったですね。え、ちなみに残りの2人も高田さんがやったんですか？はい。了解です、了解です。どばやらだったっすね。タサコさんキルは無理じゃない？サントスさんと高橋さん一緒にいたから。で、死んでる場所がエレクトリカル横だから。あと2秒ぐらいだったんだけどな、クール。え、ちょっと発見したクロムさんがそれ言うんだと思ってた。ちょ、やべ、ヘイトばらまきまくってるわ。発見した。一回リセットしよう。ああ、いやいやいや、タサコさんの死体見つけたのはクロムさんだから。ああ、はいはいはい。うんうん。別に、あの、高田さんが3キルしたとは思ってないです。ああ、そういうことね。はい、したとは思ってないです、まずで。ああ、オッケーオッケー。じゃあ。あった。あんまり。あんまり考えんとこ。トタさん来いからね。違うのか。ちょっと議論の薄い要素を広げていくのちょっとやめよう。まあでも薄い要素広げるゲームだから難しいよな。薄い要素は薄い要素でしかないから外す可能性も高いもんな。柔軟に考えていこう。
黒茶水色。色。シンプルに、母さんの証言が嬉しかったか。あ、ちなみに、ちょっと見れないんだね、こうスキャンしてると、左下。置いとこう。ドアが開閉したことは分かってるはずなのか。まだされ、あ、されたあ、義足が発見しました。はい、停電がなって、停電の前の方の部屋というか、なんていうか、あの廊下の前というか、なんかどこっていうんだろう。ちょっと マップ見ていいですか。いいですよ。エレクトリカルの右ですか。あ、右が、そうです、そうです。なるほど。まあパスカート多分1個なんで、うん、うん、ちなみにトータス終わりました。やっと終わりました。トータスずっと右側いてました。メドベーのあたりから下行って、除染室からまた下行きました。左側は一回リアクターなった時チラッと見に行ったけど、アルトさんがもう直してたんで戻りました。タスク勝ちですか。タスク勝ちですね。僕だけかな、多分。あ、そうです。あと僕も全無視でタスクだけやります。いけます。多分他みんな待ってると思うんで。そうですね、うん、サボタージュだけちょっと注意しつつ任せといてください。センターさん、どんと任せんしゃい。任せてもらえないな、これは。誰なんだろう。当てたい人だ、当てたい人。これ当てたらかっこいいよ、センターさん。誰を当てちゃうんだい、センターさん。一体誰なんだい。推理中。じゃあ残り3秒になったらちょっといるわ、誰か。推理ズバッと見せちゃうわ。ドキドキ。キドキ？なんか関係ないですけど、なんか僕だけなんかミュート解除されるのすげえ音で。あ、手動で解除してます。あの、ああ、そう。音バグってます。はい。あ、なるほど。なるほど。うん、言わないんかい。さあ、一人からのキルが可能だった人。あ、バギザクさん。ギジ、お疲れ様です。ありがとうございます。高田さんと僕です。義足さんでしたね。あ、義足さん、高田さんでした。全然起きない。初動切るタイミングマジなかった。初動なかったっすね。なかった。全然動けなかったっすわ。畑さこ切るは義足さんです。あら、うんうん、エレクトリから出た後にセキュリティに義足さんが言ってるから、あ、セキュリティに義足さんいるんだったらダメなのでやっちゃおうと思ったら、義足さんが来て殺されました。典型的な死ぬやつじゃん。そうね、センターが言わないし、最後突っ込んじゃいました、あれ。突っ込んだけど、センターさんにその突っ込み聞こえてないし、ピーカメントにしてない。クロムさんの声は届いてなかったね。随分と緩い一発だったな。あれ、これ、部屋コードって、私ちょっと出ちゃったんですけど。まあ、すぐ入っちゃえば大丈夫じゃないですか。あれか。あの、わかなくなったってこと。はい。待ってください。ちょっとトイレ行ってきます。はーい。はい。トイレのキッチンだ。これ、あれだな。キッチンを記憶するツール入れた方がいいな。なんか過去30回くらいコピペしたのを
もう一回選んでできるっていうツールがあるんですけども、へえ、会社のパソコンには入れてるんですよ、作業効率だけで。家のパソコンには入れてないんですけど、はいはいはい、家のパソコンにも入れた方がいいなっていうのちょっと。あー確かに本当にそうですね。あの過去30回も遡れるし、自分が記憶しておくコピペ、なんか普通に、うん、メッセージとかは、はい、あの Windows で記憶できるんですけども、それじゃなくてあの開業したやつとかもコピーできるのがあるんで、あで記憶してくるのもあるんで、クリップボード的な、あそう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 的なのがあるんですよ、っていう全然関係ない話をしている。なるほど。あセットさんありがとうございます。確かに。あれですね、随分と緩い1試合目でしたね。いやー、切るタイミングがマジなかったな。多分そうだったんでしょうね、1。うん。結構なんか寄ってたみたいですしね。寄ってたねー。あー。出たし、サボタージュもめっちゃ早かったし、全体的に。ね、直すのは。いや、嫌なタイミングでしたね、あれは。ね、本当に私、殺すのザスキルだったな。いや、もう殺してあそこだったらワンチャン誰も来ないかなと思って、もクールためでもう一人殺して俺釣られてぐらいしか、もうタスク進行しすぎで無理だと思って。あ、そうですね。てかあれだったら後で冷静に考えたら、あのスキャンやってるんだったら下のドアが開くのが見えてるはずだからって思ったんですよね。あ高田さんがそう言ってたけど、ね、あそこの位置だったら左下見えるね、扉を。あ、見えるんすね。開くのだけは見える。そうそうそう。あ、誰かがわかんないけどか。誰かはわからんけど。なるほど。あと、あれも、左下に行くの見えないですね、あそこ。今、あの最後立ってみたんですけど。確かに。他の情報拾えないさ、あのここのスキャンは、やってる最中。うんうん、今、知ったけど。いやー、てかあれ本当にセンターさん真後ろのドア越しにいたのに、高田さん僕殺してさっさ言ってましたからね。すごいなこの人って。いや、切るタイミングがないからもう殺す、ここはもう殺すしかないなと思って、そこまで何でも、そう、うんうん、無理でも行かないともう勝てねえよ。3回もボタンを押されちゃったからね。もう切るなしだったからこれきつーと思って。確かにゴリゴリ押されてましたからね。そう、うん、あ、じゃあ OK になった人は下でお願いします。はい、はい、あ、あとあれだ、配信前に載せてましたけど、うん、他支店の情報はあのさらなる他支店に持ち込まないようにお願いしますね、うん、何がネタバレにつながるかわからないので、うん、ご協力いただければ幸いです。お兄さんとの約束だ。お願いします。今のはひたすらもう運が悪かったとしか言いようがない。悪かったですね。悪かったっすね。インポスターはやりにくそう。めっちゃきつかったな。ちょっとクレメイト の動きが徐々に洗練されていってるから。